カナヘビのシマちゃんです。こんにちは、シマちゃんです。今日はカナヘビの動画を撮っていきたいと思います。本当は今日撮るつもりは全然なかったんですけど、さっき外にあの畑の野菜を取りに行って、外にあるこのトカゲカナヘビのゲージを覗いてて、なんとなく卵産んでるかなと思って覗いてみたら、10日前にもこのカナヘビ、あの女の子の名前がシマっていうんですけど、シマ10日前にも卵産んだばっかなんですけど、なんとまた産んでて、で、あの前回その1回目卵を産んだ時にその移動させるのとかを動画に撮らなかったので、今回は改めてそういう動画を撮っていきたいなと思います。トカゲのゲージの作り方とかもまた違う動画にまとめて一つの動画にしたいと思うんですけど、トカゲは基本こう乗っちゃったよ、チュイチュイチュイ。トカゲっていうのは土の中とか湿ったところに卵を産むっていうのを聞いていたので、私たちはいつもカナヘビを飼うときはこうやってプラスチックケース、何でもいいんですけど、うちはお豆腐の殻の入れ物だったり、これはミニトマトが入ってたあのパックなんですけど、そこに庭から拾ってきた苔とかを詰めて卵を産める場所を作ってます。でそうすると確実にここに卵を産んでくれるので発見もしやすいし、トカゲも卵を産む時に困らないので、こういうのを準備するといいです。どうやって確認するかっていうと、こうやってね、こうやって覗いたらここに白いのがあって、あのこれが卵だと思ってあの苔をどかしたんですけど、カメラで撮ると、はい、今ちょっとアングル変えました。ここ、あとこ、ここに白いの見えてると思うんですけど、これがシマが産んだ2回目の卵です。一緒に入れてるあのカナヘビはハキっていう男の子なので、まあこの子と結構仲良くしてるんで乳生卵かなと思います。じゃあこれからこのまんまね、このゲージの中に入れておくと、あの虫がこの卵を食べちゃったりとか、あのそういうことがあるってネットで書いてあったので、やっぱり卵は卵の、おお揺らしちゃった、このこれ、これ卵を入れてる入れ物なんですけど、こっちに移していきたいと思います。これから卵を移動させていきたいと思います。で移動させる時に大事なのは、上下こうやって反対にしちゃうと卵がダメになっちゃうっていうことだったので、私はちょっと上下が分かんないんですけど、いつも発見した時と同じ向きに置くようにしてます。でこれが10日前に産んだシマの卵で、卵は水分を吸ってどんどん大きくなって30日1ヶ月ぐらいで卵から帰るんですけど、この苔のちゃんと水分を湿りやすいところに置かないと卵がへこんだりっていうことにつながってくるので、まず置く場所を決めます。めちゃめちゃ緊張するこの作業が、前回もねめちゃめちゃ手をガタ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 震わせながら、てかなんか今回の卵大きいな、発見したのは今日やけどちょっと前に産んだんかもしれないですね。いやー手が震える。じゃここに置きたいと思います。よいしょ、部屋に映っとんかな、映ってない、映ってなかったね、ごめんなさい、肝心の卵がちゃんと映ってなかったですね。卵2個目、ここにちょっと白いの見えてる、これをこっちに移していきたいと思います。おお、ガタガタガタ震える、よいしょ、うん、発見した時と同じ向きに卵を置けました。じゃじゃん、どう10日前産んだのがこっちで、今日発見したのがこっちなんですけど、やっぱりね産んだばっかのやつの方がちょっと重長で、水分をどんどん吸っていくとだんだんまん丸になっていくんで、縦の長さはあんまり大きさ変わんないんですけど、こっちの方が、ま、やっぱ まん丸っすね。この子たちが無事帰るようにあの見守っていきたいと思います。直接卵にかけるとその卵にある吸するその隙間を埋めちゃう可能性もあるっていう風に書いてあったので、今はこの端っこから水道の水をちょっと入れてあげて常に
この苔が湿ってる状態にしてます。赤ちゃんトカゲはとっても可愛いので生まれるのが楽しみです。じゃあこれ卵はもう回収したのでまた元の場所に戻します。でカナヘビ育てるのって、まあ、毎日生きた餌をあげないといけないのでバッタとかコオロギとか捕まえるのはちょっと大変なんですけど、まあ、大変なのはそれぐらいであとは簡単なので2匹ともご飯食べてる。こうやって触るとさ中に入っとるクモとかバッタとかがピョンピョン跳ねるから2匹とも捕まえて今食べてます。あんまアップにするとそういうの嫌いな人もいるかもしれないのでちょっと遠目からにします。でカナヘビ育てるのは本当に簡単にできるし男の子とかこういうの育てるのすごい好きだと思うしこれからもうすぐ夏休みが始まるので夏休みの研究とか生き物を育てるっていうのにもすごいおすすめな生き物です。で夏が終わると冬眠に入っちゃうので夏限定で育てるのはすごくおすすめです。で夏に育てたいなとか夏休みにそういうのにチャレンジしたいなっていう人のためにもうこれゲージできちゃってるんですけどもう一匹トカゲちゃんがいる虫かごがあるんですけどそれは子供たちが作ってくれたんですけどなんていうかな複雑な作りというか獲物を探すのがちょっと困難なゲージになってるのでもうちょっとまあ、その方が自然界には近いのかもしれないんですけどもうちょっと過ごしやすいようにまた変身させたいと思うのでこれから初めてカナヘビ飼うよっていう方とかはその動画を見てもらうといいかもしれません。はい、これからねもうすぐ夏休み私は朝昼晩ご飯作るのがちょっと億劫だからいつももうすぐ夏休みだねっていう話をするときに大変だってみんなは喜んでるんですけど私は一人で大変だ大変だっつって言ってるんですけどまあそんな感じでトカゲの成長と我が家の夏休みもまたこれから動画に上げていくのでまたよかったら見てください。あとグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。皆さんのそういうアクションがとても励みになるのでよろしくお願いします。このチャンネルでは我が家の動物たちとのまったりのんびりした日常をアップしています。動物が好きな人やちょっとほっこり一息つきたい方に楽しんでいただければ幸いです。もし動画を見て面白かったと思っていただけましたらぜひ高評価よろしくお願いします。チャンネル登録もしていただけるととっても嬉しいです。また感想や我が家のことで知りたいことなどありましたらお気軽にメッセージいただけると嬉しいです。それではまた次の動画でバイバーイ。最後までご視聴ありがとうございました。